千葉市中央区のこちらの住宅では、朝から建設会社奥村組のボランティアと千葉市消防局の職員が屋根にブルーシートを張る作業を行いました。この住宅は台風15号の強風でトタン屋根が吹き飛ばされ、台風の時はもちろん昨日の雨でも部屋の中に雨水が入り込み、部屋全体が湿ってしまいました。今日は消防隊員がはしごをかけて屋根に登り、安全確認をした上で職人たちが作業を開始。むき出しになった屋根の骨組みに沿ってブルーシートをかけ、釘や土のうを使って設置していきました。